さんに意気込みを聞きたいと思います。皆さんはバンドメンバーの皆さんですね。バンドメンバーのみんなに聞きたいと思います。はい、まずは純平さん。キーボードの純平です。意気込みですね。久しぶりのお客さんの前に立っての演奏なんで楽しんでやりたいと思います。僕はすげー盛り上がるよね。盛り上がりますね。今回はめっちゃ激しい系で演奏も楽しく盛り上がっていきます。よろしく、はい、よろしく。はい、ありがとうございます。続いてこっち、こっち、ヒロポン、ルーシー。どうです、ベースのヒロポンです。今回もボンバーヘッドで頑張りますよ。当て直して本番は綺麗なアフロで呼びたいと思います。すごい、よろしくお願いいたします。声がすごい。よろしくお願いします。失礼いたします。男らしいコメントをいただきました。そしてグッシュ、今回からの PC メガネを使ってですね、ブルーライト対策のメガネになってます。おー、気合がものすごい十分入ってます。よろしくお願いします。イエイイエイ。じゃあ続いて、ガンちゃん。ガンちゃんです。イエイ。意気込み、意気込みは今回すごいぞ。が来るから。言っちゃダメです、それ。NG ワードだった。NG ワードなので、ここは保坂さんにカットしてもらいます。意気込みは、今回はね、ちょっと人に言えないことが、人に言えない目論みがあるみたいなんですけれども、僕もすごいそれが楽しみで、やる気を起こしております。はい、頑張ります。イエーイ、イエーイ、頑張るぜ。はい、次バーマーズマー君、すごいいいね。にゃーにゃー猫娘、猫まさき、猫まさき猫まさき。今回はフェナンツアーのためにカンボジアの国籍を感じて頑張ります、はい、この夏白い帽子で頑張りたいと思います、はい、ありがとうございます。よろしく近い、はい、で最後にボーカルのフェイランさん。はい、今回はこんなものも取り入れまして、あんなものやあんな感じのものまで取り入れてやりますので、皆さん楽しみにしていてください。ペコリペコリペコリ、じゃんじゃん。以上以上、フェイランと稲荷休みからお伝えしました。イエイイエイ。